はい、どうも、じゅんじゅんです。ということで、今回はイラストがかなり目立つマウスパッド2種ご紹介。ということで、今回は D グローのジン SBA っていうのとバンをご紹介します。まあ、まず D グローというメーカーは中国のメーカーなんですが、日本だと滑りが遅いガラス製マウスパッドでちょっと有名かなと思います。まあ、高品質で今回紹介するものとかはポロンを採用しつつ、フラットパッケージだけどちょっとだけ安いっていうところで、コスパマウスパッドから抜け出すにはちょうどいいね、品質だったり価格なんじゃないかなと思います。まずは SBA ジンからご紹介します。まず見てほしい。圧倒的な何かを感じますね。まあ、もしかしたら今これね、マウスパッド界ナンバーワン布面積かもしれないんですけども、SBA ジン価格の方が6480円となっております。まあ、ポロンベースを採用していて、厚さが 3.5mm、 大きさが 490×420mm となっております。まあ、ポロンを採用しているのとイラストっていうところでですね、価格は若干上がってしまうところではあるのかなと思うんですけど、一応来月これの無地バージョン、イラストなしバージョンが出るんですけど、そっちだとね1000円ぐらい安くなるので、イラストいらんって方はそっちを狙ってみてもいいかも。でステッチの高さなんかも、もう最近はねステッチ高いものもう基本的にはなくなってます、淘汰されてます。まあ、こちらの D グローのマウスパッドもですね、表面よりステッチが高いことなく、かなり小さいし引っかかるってことは全くもってないです。でもって底面の部分もポロンを採用していて、微妙にペタッと張り付く系なので、基本的にはどんな天板を使っていてもずれるっていうことはないんじゃないかなと思います。触り心地としては非常に滑らかな感触になってます。アームカバーとかの引っかかりも結構少なくてですね、エアダリーとかだと縦が引っかかっちゃうんですけど、その他のマウスパッドはですね結構何でもいけます。で全体的な滑りとしはコントロールバランスで、そんなに遅すぎないコントロールバランスですね。硬さとしてはまあベリーソフトぐらいの、結構柔らかめになっていて、まあ初動も波だし、マウスの切り返しが微妙に重いかなといったぐらいの操作感になります。GSR SE が微妙に遅くなってポロン素材になったみたいな絶妙なマウスパッドになっていて、しっかりマウスパッドに沈み込みがしやすいので、結構止めやすいマウスパッドかなと思います。表面が若干しっとりめで、ちょっとぬるって感じの動きになります。まあこれは好みが分かれると思うんですけど、ハイブリッドマウスパッドみたいな動きがね好きっていう人はあんまり好みじゃないと思うんですけど、まあ初動から結構細かな動きというか細かなフリックがしやすいマウスパッドを探してる人にはなかなか相性いいんじゃないかなと思います。ハイセンシのプレイヤーでも行き過ぎちゃったみたいなエイムがね少なくなるし、結構柔らかいんで、その分反発力みたいなのはそんなにないんですけども、柔らかいんで安定しやすいんで、ローセンシのプレイヤーなんかも沈み込ませながらマウスを操作したりしやすいのかなと思います。個人的には透明エイム主体のゲームにはかなり相性いいんじゃないかなと思います。まあ来月これの無印バージョンが出る予定なので、イラストちょっとあんま得意じゃないんだよねって人も、イラストない方が若干ねお安く済むんで、一応来月同じような多分ねレビューが上がると思うんですけども、4枚まとめて上がると思うので、その時購入を検討していただければと思います。まあ完成度も非常に高いし、止めも非常にしやすいというところで、この圧倒的な何かを感じたい方はですね、ぜひぜひチェックしてみてください。お次、D グロの B4N と書いてバンをご紹介。まずデザインに関しては、先ほどよりもちょっと物足りない感をね感じてしまう人がいるんじゃないでしょうか。足りないかちょっと。まずこちらのマウスパッド、特徴としては肉厚なマウスパッドになっていて、厚さが約6ミリほどあります。 490×420×5.5mm の厚さになっていて、まあ、若干この材料分上がってしまって、価格が7500円となっております。まあ、材料にポロンを採用してるっていうところでね、この価格になってしまってはいるんですけども、まあ、ポロン採用した分しっかり滑り止め効いていて、天板からずれるってこともないですし、こちらもねかなり柔らかいので結構クッション感があります。でステッチもですね、表面から出ているわけではないので、マウスが引っかかるなんてことは一切なし、クオリティに関してはなかなか高いものになってます。でもって触り心地、表面の質感に関してはさっきと違ってかなりドライな、サラサラとした質感になっていて、まあこちらも素手で滑らせても痛くなったり痒くなったりってことは少ないと思います。アームカバー相性はねなかなか悪くはないです。滑りとしてはバランスタイプで、マウスの滑り出し初動がちょっと軽いっていうのと、切り返しもちょい軽ぐらいなので、
表面の質感も相まってかなりサラサラっとしたスムーズな初動軽めの滑りになってると思います。まあ、バランスタイプの中でも少し滑りやすいようなちょいスピードバランスよりのバランスタイプってとこですかね。でもって先ほどからお話ししている通り肉厚でなおかつ X ソフトぐらいの柔らかさっていうところで沈み込みがかなりしやすくて汎用ソールなんか使うとかなり露骨に沈みます。マウスパッドのブニュって質感を感じやすいんですけども、一個注意点としては結構ね簡単に沈むので圧を結構強めにかけますっていう人はソールによってはマウスの底を擦っちゃう感覚があると思います。まあ、音を聞いてもらえればなんとなくわかると思うんですけど、ちょっと力のかけ方だったりソールの選び方はちょっと注意が必要かなとは思います。でもってもう一個特徴としてこちらのマウスパッド沈み込みよりもマウスソールの大きさによるスピードの変化の方が大きくて、ソールをグッと力を込めて沈み込ませてもそこまで過度に摩擦が増えないんですよね。それよりもマウスソールを大きくして接地面を増やした方が力を込めた時止めた時に摩擦が増えるような印象があります。まあ、ちょっとねこの辺がまあ矛盾してるというか面白いポイントで、沈み込みやすいしグッてブニュってね感覚は強いんだけども、それよりも接地面を増やした方が摩擦が強くかかるっていうようなおもろい感覚になってます。なのでまあ個人的にはちょっと大きめのソールの方がまあおすすめかなって感じです。汎用ソールを使って肉厚を体感するっていうのも全然ありだと思いますし、でかいソールを使うのも全然ありだと思います。ぜひこの辺はちょっとソールの選び方で操作感が結構大きく変わるので、ソールマニアの方はちょっと遊んでみてもいいのかなと思います。ということで以上今回はディーグロのマウスパッド2種類紹介させていただきました。まあ、2つともイラスト系マウスパッドなのってまずデザインが好みに入るかどうかで変わってくると思いますけども、まあもう最近のマウスパッドなんでね、クオリティとかあと完成度はなかなかねしっかりと高いです。ちょっとまあ分厚いし特殊性癖向けかもしれないんですけども、ぜひこの2枚イラストが気に入ればですね購入検討してみてください。来月にもちょっと もうちょい安めのイラストじゃないマウスパッドもね4種類5種類ぐらい出る予定なので、そちらもチェックしていただければと思います。ということで今日も動画見ていただきありがとうございました。この動画参考になったなと思っていただけましたらチャンネル登録、グッドボタン、 X のフォローよろしくお願いいたします。ということでまた次回の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。